小さく壊れやすかった体の中に消えない意志があった。千代の富士、その強さが生まれていく物語です。私も思い入れがある力士です。聞いていきましょう。千代の富士、ウルフと呼ばれた横綱だが、その人生の始まりは強さとは程遠かった。1955年、北海道福島町。海風が冷たく、冬は厳しい土地。その空気の中で細い体の少年が育った。少年の名は秋元貢。体は小さく病弱で、風邪をひきやすく熱を出しやすい。周りの子供たちよりもいつも一歩遅れていた。強さとは無縁だった。だが負けず嫌いだった。転んでも泣かず、押されても引かない。小さな体の奥に消えない火のようなものがあった。それだけが彼を支えていた。中学に入る頃になっても体は細いままだった。しかし動きは速く、反射は鋭い。柔道でも相撲でも小さいのに強いと周囲に言われ始める。力ではなく動きと感覚で勝つ。その形が少しずつ出来上がっていた。そんな中、相撲部屋のスカウトが現れる。東京へ来ないか、突然の誘いだった。家族は迷った。体のこと、将来のこと、すべてが不安だった。だが貢は迷わなかった。行く、その一言で人生は大きく動き始めた。ここの江部屋、朝は早く、空気は冷たい。土の匂いが強く残り、怒号が飛び交う。少年にとっては全く別の世界だった。細い体は何度も弾き飛ばされる。押され、投げられ、叩きつけられる。背中が土に当たるたび、呼吸が止まりそうになる。それでも終わらない。立ち上がる、また当たる、倒される、もう一度立つ。その繰り返しが続く。稽古場の隅では兄弟子たちの声が聞こえる。あいつは続かない、細すぎる、相撲取りの体じゃない。全部聞こえていた。だが気にしなかった。気にした瞬間に折れると分かっていた。折れたら終わる。それだけははっきりしていた。やがて四股名が与えられる。千代の富士。まだ細い体には不釣り合いなほど大きな名前だった。だがその名を受け取った時、覚悟は決まった。強くなる、それだけだった。現実は変わらない。怪我が続く。肩が外れ、腕が抜け、土俵に立てない日が増えていく。医者は告げる。もう無理だ、続ければ壊れる。だが千代の富士は首を振る。やめません。その声は小さいが迷いはなかった。怪我をするたびに評価は下がる。才能はあるが体が持たない。その言葉が静かに刺さる。それでもやめなかった。体を鍛え、肩を守るために筋肉をつける。誰も見ていない時間に同じ動きを何度も繰り返す。地味な積み重ねだった。だがその積み重ねだけが彼を前へ進めた。やがて体が変わり始める。肩が太くなり、胸板が厚くなり、背中に力が宿る。兄弟子たちが驚く。あいつ別人みたいだ。だが本人は変わっていない。ただやめなかっただけだ。再び土俵へ。動きは速く、反応は鋭い。筋肉をつけても軽さは失われなかった。小兵の速さと重量級の力、その二つが一つの体の中で噛み合い始める。相撲界がざわつく。こんな力士見たことがない。千代の富士は何も語らない。ただ勝つ、結果だけで示していく。だがまだ終わらない。勝っても壊れ、直して戻り、戻ってはまた壊れる。その繰り返しだった。それでも土俵に立つ。足を踏み入れるたびに自分がここにいることを確かめるように。やがて関脇、強さがようやく形になり始める。だが横綱は遠い。怪我の影は消えることがなかった。それでも前を向く。強くなる、その言葉だけで進み続けた。1981年、土俵に上がった瞬間、空気の重さが違った。観客の視線が集まり、一つ一つの取り組みがこれまでとは違う意味を持ち始める。勝つ、また勝つ。だがまだ実感は来ない。
最後の一番、立ち合いでぶつかり、押し込み、踏み込む。相手の体が崩れた瞬間、すべてが決まった。勝った。だが、すぐには動かなかった。呼吸を整え、足の裏で土俵の感触を確かめる。観客の声が少し遅れて届く。初優勝。ここまでの時間が一気に胸を通り過ぎる。倒れた日、外れた肩、言われ続けた言葉、すべてがこの瞬間につながっていた。それでも涙は出なかった。ただ静かにその事実を受け止めた。ここまで来た。その実感だけがはっきりと残った。だが物語は終わらない。ここからが本当の始まりだった。横綱への道、怪我との戦い、時代との戦い、そしてウルフと呼ばれる男の覚醒。何度も壊れながら、それでも土俵に立ち続けた。細い体を自分の意志で作り変え、その積み重ねがついに頂点へと届きました。それでは続きをどうぞ。初優勝の余韻が消える前に、千代の富士はもう次を見ていた。横綱になる。その言葉は誰に向けたものでもなかった。自分の内側に向けた誓いだった。だが道は平坦ではなかった。怪我の影はまだ背後にいた。肩が悲鳴を上げる。腰が重くなる。土俵に立つたび体が削れていく。それでも千代の富士は前へ進んだ。稽古場で汗を流し、筋肉を積み上げ、痛みを押し込み、土俵に立ち続けた。1981年九州場所、千代の富士は2度目の優勝を果たす。その相撲は鋭く美しく強かった。誰もが感じた。時代が変わる。翌年、横綱審議委員会が動く。横綱千代の富士、その言葉がついに現実になる。細かった少年が相撲の頂点に立った瞬間だった。横綱としての初土俵、場内の空気が変わる。静寂、緊張、視線が一点に集まる。千代の富士はゆっくりと四股を踏んだ。土俵が鳴る。その音は覚悟の音だった。強くある。その意志が全身からにじみ出ていた。横綱になっても戦いは続いた。怪我、衰え、重圧、勝って当たり前という空気。だが千代の富士は崩れなかった。むしろ強くなった。速さと力の融合、筋肉の鎧、鋭い立ち合い。相手が触れる前に勝負が決まる。その相撲は芸術に近かった。観客は息を飲んだ。これが横綱か。誰もがそう思った。1988年、千代の富士は53連勝を達成する。時代を超える記録だった。土俵の上で彼は獣のように強かった。だが心は静かだった。連勝が止まった日、千代の富士は涙を見せた。悔しさではない。張り詰めていた糸が切れたのだ。その涙に誰もが胸を打たれた。だが時は残酷だった。体は確実に衰えていく。筋肉は維持できても関節は悲鳴を上げる。痛みは日常になった。それでも千代の富士は土俵に立った。立つたびに自分の存在を確かめるように四股を踏んだ。若い力士たちが台頭してくる。時代が動き始める。だが千代の富士は揺れなかった。強くある。その言葉だけが彼を支えていた。1990年、千代の富士は通算1000勝を達成する。歴史に名を刻む瞬間だった。だが彼は笑わなかった。まだ終わっていない。その意志があった。だが体は限界に近づいていた。立ち合いの瞬間、かつての鋭さが消え始める。踏ん張りが効かない。痛みが走る。それでも千代の富士は前へ出た。前へ出ることしか知らなかった。それが彼の相撲だった。
1991年名古屋場所高花田との一番、若い力が横綱を押し返す土俵際、千代の富士は踏ん張れなかった。その瞬間、時代が変わった。観客は静まり返った。千代の富士は静かに土俵を見つめた。終わりだ。その言葉が胸に落ちた。翌日、引退会見。千代の富士は淡々と語った。体がついていかない。その言葉は重かった。だが、すがすがしさもあった。横綱としての誇り、戦い続けた日々、痛みと向き合った時間、すべてが彼を作った。引退相撲、土俵に上がる、四股を踏む、その音が場内に響く。観客が涙を拭う。千代の富士は静かに頭を下げた。その姿は強さそのものだった。勝ち続けた強さではなく、立ち続けた強さ、折れなかった強さ。引退後、九重親方として後進を育てる。厳しく、優しく、かつての自分と同じように、若い力士たちを見守った。だが、病が彼を襲う。体が痩せ、声が弱くなる。それでも、相撲の話をすると、目が輝いた。しかし、2016年、急なことだった。千代の富士は静かに息を引き取る。大きな音は何もなかった。ただ、一つの時間が静かに止まった。だが、終わったわけではない。土俵の上で、誰かが四股を踏む。重い音が響く。ぶつかる。押す。踏み込む。その中に、どこかにた動きがある。速さと、力と、迷いのなさ。それは名前として残らなくても、確かに受け継がれている。それでいい。それはきっと何かを変えたいと思った瞬間を覚えているからです。私も連勝記録、高花田に負けた試合、ずっと見てました。今でも私の中の横綱は千代の富士が最強であり、最高。あんな肉体美のかっこいい横綱はもう二度と現れないと思います。それでは次回の主役でお会いしましょう。